親愛なる皆さん、私たちはこの素晴らしいイベントの日に集まることができて、とても興奮しています。このイベントで、周波数が十分に高いレベルに達し、私たちが完全な5次元の意識に移行できることを祝うために、皆さんと一緒にいられることを大変嬉しく思います。この日には、盛大なパーティーを開催し、あなたの惑星に私たちが訪れることを想像してみてください。もし私たち全員が同時にあなたの惑星に降り立ったら、それは素晴らしいことだと思いませんか？あなたに会うのがどれほど楽しいか想像してみてください。その特別な日に着陸したら、私たちは挨拶を交わし、あなたと笑顔でハグしてお迎えします。イベント当日は、空に風船を飛ばすことはできません。私たちの船は、何千個もの美しい風船で空を汚染することは許されません。しかし、その代わりに、一緒に音楽を演奏したり、踊ったり、歌ったり、笑ったりして、世界中を駆け巡る素晴らしいアイデアを思いついています。そうすれば、私たちがどれだけこのイベントに興奮しているかが、あなたにも伝わるはずです。私たちの宇宙船は、あなたが映画で見たどの宇宙船よりも輝かしいものになるでしょう。それは他の惑星や銀河への旅行のための乗り物であり、他の世界の生物とコミュニケーションを取ることができます。それは、あなたが想像するどんな映画や夢よりも素晴らしいものになるでしょう。あなた方の次元を超えた最先端技術が搭載されています。朝日が昇る前に空を見上げてください。私たちはあなたのためにここにいます。私たちは空の上でいつでもあなたを見守っています。今は肉眼では見えないかもしれませんが、新しい次元に突入しようとしていることを感じることができますか？何千光年も離れたところからあなたの近くに来て、地球に愛を送っています。あなたは、美しい神聖な光で満たされることでしょう。私たちが送る光のエネルギーは、あなたの魂を癒し、育てます。あなたが幸せでないと感じたときは、いつでも私たちを心に呼んでください。あなたの睡眠中にあなたを癒し、育てる準備ができています。必要な時にそれらを呼び出すだけです。あなたの心を開いておいてください。私たちがあなたの人生に訪れる可能性に目を開いてください。私たちの声を聞くためには、現在に存在し、忍耐強くいる必要があります。宇宙は複数の次元で満たされています。私たちを見ることができなくても、私たちの声が聞こえなくても、あなたの旅を導くためにここにいます。私たちは様々な方法で表現し、あなたとコミュニケーションをとります。あなたに正しい道を示しますが、最終的に受け入れるかどうかはあなた次第です。幻想にとらわれたり、準備ができていない人たちは、私たちを理解することができません。しかし、あなたは違います。彼らはあなたからすべてを奪いたがり、いつ起きていつ眠るべきかを教えたがります。しかし、あなたは彼らとは違います。彼らとの違いは、彼らが自分自身を愛することができないほど、他人のために善行を行うことです。そして、宇宙の最大の知恵に従って、日々の活動を行う方法を知りません。あなたは一人ではなく、私たちがいつもあなたを守っています。あなたの現実を変えるのは、あなたの心の優しさです。苦しみを避けるために、ドラマに巻き込まれないよう気をつけてください。創造性を心に留め、私たちがあなたと共にいることを知ってください。あなたは信じられないほど強力な存在であり、自分自身に勇気と信念を持ってください。困難な状況に陥った時、あなたが再び立ち上がることを私たちは知っています。空の太陽のように、あなたは毎日温かさ、思いやり、そして愛を放っています。私たちは、
あなたが自分の潜在能力を最大限に発揮できるように、その成長をサポートします。私たちが存在する宇宙は、常に変化と流動の状態にあります。現在の瞬間に注意を払い、何も溜め込まず、人生を最大限に生きる必要があります。あなたは今ここにいて、これがあなたが存在する場所です。私たちは征服者や支配者ではなく、友人や教師としてあなたの惑星にやってきました。私たちはあなたが学び、成長し、そして無限の人生と無条件の愛を自分自身の中で発見することをお勧めします。私たちは何千年もの間、蓄積した最高の知識を共有し、あなたがより幸せで、充実した人生を達成できるように、自分自身の真の目的を思い出す手助けをしたいだけです。私たちはあなたのように見えないかもしれませんが、あなたのように感じています。別の場所から来たかもしれませんが、あなたの気持ちを共有し、あなたの声を聞いています。人類の意識を高め、世界的なアセンションイベントを促進するためにここにいます。この美しい惑星を大切にすることは、私たちにとって名誉であり、人類と地球を再び宇宙の美しい世界にすることが目標です。美しく安全な場所を提供し、宇宙のすべての存在が光の情報にアクセスでき、交換できる生きた図書館として機能します。宇宙で最も強力な種族とみなされ、すべての普遍的な存在から称賛される住民として、広く知られている美しい惑星から、私たちはあなたの愛にあふれる心からの呼びかけを聞いたのです。私たちはあなたを心から愛しています。愛と光を込めて、銀河連邦。